民泊のお仕事をしています。コロナが発生した時に、自己給付金ということで100万円もらいました。でもらえなかった方がいます。もらえなかった方に大体が家を借りて民泊している方です。10万20万の家賃を払ってまで、仕事できないと廃業しました。その後私たちは、持続化、まあ、家の支援金がありました。その支援金もらったというのは持続化給付金をもらったという条件でもらえたわけです。要するに最初から家賃が払えなくて民泊を廃業した方々には一切国から支援がないんです。またいろんな支援策ありますけど条件が厳しくて商工会に頼んでいっても、あ、無理ですね、条件が厳しくて、これ何やこれと思うんです。いろんなこういうサービスあります、こういう政策ありますと言ってますけど中身は使えないものばっかしとか、本当に困っている人、もう民泊続けたくても続けられない、廃業していた人には何の支援もありません。このことどう思われますか。そのことどう思われますかって最低以外ないですよ。言葉が見つからないってことですね。令和新選組代表山本太郎がマイクを握っております。皆さんからいただいたお言葉に対して山本が、何かしらお答えをしていくという取り組みです。民泊をやられてて継続しようという方にはお金が降りたけれども、一方でそれを継続できないという状況に追い込まれて、廃業ということを選択した人にはお金が払われないと。まあもう本当にお金が払われたら継続できるという状態なんだったらこれ払われていいんじゃないですか。そう思います。はい。でも一応やっぱり廃業してるか継続してるかっていうことでしか判断ができないっていう部分なんでしょうね。難しいな。つまりはでもその方がどういう形で収入を得ていたかということが証明がなされて、例えばね、例えばですけれども、ちょっと待ってください。証明がなされてで実際にそれぐらいのマイナスが生まれているんだということだったら当然補填するべきですよ。それは継続であろうと、は、継続であろうと、その廃業であろうと。ただしその廃業を届けてしまえば当然そこから先は全く話は変わってしまうと思うんですね。少なくともその廃業の届けを出すまでの間の分は払うということは絶対だと思います。はい。判断の仕様は多分その基準でしかないと思うんですね。だからまず何が言いたいかって言ったら、コロナが来る前の、時期とでコロナが始まって同じ時期を比べたときにこれぐらい売上が下がってますと。じゃあ売上が下がってるっていう部分を補填していくっていうのが私必要だと思ってるんですね。粗利の保証でそれに対して廃業の届けを出しましたって言ったら多分もうそこで終わりになっちゃうので、当然廃業の届けが出るまでの部分は補填をするという考え方が一番すっきり整理されるんじゃないかなと思います。ただしそのコロナ前コロナ後同じ時期を比べてマイナスだから補填しますというやり方の場合、しっかりと補填されれば廃業の届けは出されていないかもしれませんね。だから基本的には何かと言ったらコロナ前コロナ後同じ時期を比べてその落ち込み具合に対して補填をしていくってことを国がやらなきゃいけないっていうのが私たちの基本政策です。それが、たとえ民泊であろうと全く違う仕事であろうとそういうような補填をしていかなきゃ日本の供給能力、一人一人の力っていうのはより弱っていきますから、国全体の力を弱めることになってしまうから、そういう事業者への補填というものをやっていくべきだという考え方、そういうことです。